はい、皆さんこんにちは。衆議院議員の堀越敬倫です。本日はネオニコチノイド系の農薬の規制強化についてのお話をさせていただきたいと思います。いわゆるネオニコ系のこの農薬ですが、稲などの害虫の防除に使用されていました。主にカメムシを対象として農薬のその散布というのが行われていたんですが、これが昆虫の体内に入ると神経系の働きを阻害するというふうに言われてきております。その中でいわゆる西洋ミツバチが欧州の方で大量死するという事例を受けて、規制の強化に向けての動きが加速をしてきました。日本においても、西洋ミツバチの大量死というのが認められるようになり、養蜂の農家さんやあるいは消費者の皆さん、さらには生態系に大きな影響を与えるからということで、農家さんからもこのネオニコチノイド系の農薬の使用の制限、これを求める声がだんだんと高まってきたところであります。今回はそうした声を受けて、科学的根拠に乏しいとしながらも、やはりミツバチがどれだけ生態系に大きな影響を持っているのか、役割を担っているのかという状況に鑑みて、規制の方向に農林水産省並びに環境省の方が動きを加速したということだと思います。科学的根拠に乏しいとしながらもこうした動きを進めているというのは本当に大きな成果だというふうに思っています。これをきっかけにですね、農薬がどれだけ人体に影響を及ぼすのか、あるいは生態系に影響を及ぼすのかというアセスメントを厳しくチェックをしていかなければいけないというふうに思います。それと同時にやはりですね、消費者もこれから少しずつ考え方をこう変えていく、そういう時代になるのではないかなというふうに思っています。形が揃っていたとしても栄養価が低いものを選ぶのか、形は不揃いかもしれないけど栄養価が高いものを選ぶのか、かつ生態系にいい影響を及ぼすものを選ぶのか、その私はやはり形が不揃いであっても栄養価が高く、そして生産性を重視しながらも生態系の中であまり大きな影響が出ないんだというものを選んでいただく、そうすることによって消費者がそれを選べば生産者が当然そういう生産の方向に舵を切っていくわけです。そうすれば、巡り巡ってですね、やはり私たちの健康やこの生態系に、良い影響が生まれるんだというふうに思っています。ぜひですね、手に取るその商品の裏側にある物語で消費動向を進めて いただきたいと思いますし、私もそれがいわゆる生産者としても報われる、そういうものを政治の中でも後押しをしていきたいというふうに思っています。本日はネオニコチノイド系の規制強化についてお話をさせていただきました。ありがとうございました。またぜひ皆さんからもご意見いただければと思います。ありがとうございました。